また魚にグラデーションをつけてみます。今度は重ねてみます。どういうことかと言いますと、まず例によってちょっと魚を、水になくしまして、ちょっとこれを軽く、こんな準備をしまして、この上に今度グラデーションを重ねてみるとどうなるかというちょっと形でやってみたいと思います。これは水を随分含んだ筆に、まず黄色をつけます。黄色をつけました。これに対して赤と青、黄色を1に対して、黄色2に対して赤と青を1ぐらいつけております。これでまずどんな具合のグラデーションが出るかということをちょっとやってみたいと思います。やっぱり黄色がちょっと多めですね。では次にですね、これ一旦ちょっと乾かしますね。あまりにじみがおかしくなるといけない。まあ半乾きぐらいでいいと思うんです。半乾きぐらいに試作しまして、今度は水をいっぱいつけた筆に赤、黄色、青。これは赤を2、黄色と青を1ぐらいずつつけてます。この上に今度重ねてみますね。どんなぐらいになるだろう。これしばらく置くと、これどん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 にじみが広がっていきます。そして一度またこれで乾かします。そしたら今度は青を2、黄色と赤を1ずつ、青を2で黄色と赤を1ずつつけて、また同じようにやってみます。今度どんな色の入り具合をするか。どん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 色が混じり合ってます。ちょっと濁色になってきたとかありますね。そしてこれでまたもう一度乾かしまして、青、黄色、赤。青、黄色、赤、同量ぐらい入れてます。それに先っぽにちょっと、ほんのちょっと黒をつけました。先に黒をつけて、黄色と赤と青をこういう形で入れて。どんな具合になるかというと、まあ、こんな形ですね。
随分深い色合いになって、なかなかこれ全く同じものを作るというのは難しいんですけれど、かなり奥行きのある。ですからこれ非常に奥行きになって不自然さがない非常に色合いになるかと思います。それだと例えばこれにもう一旦乾きましたら、もちろんなんでしょうね、このボスボスはこっち側についてるのか。乾きましたら当然もう水をかけてもにじみません。